節の川魚の塩焼き、時価って書いてあるんですけど、今日はいくらですか？確認しますね。株価のチャートみたいなの出てきた。お客さんラッキーですね。季節の川魚の塩焼きは今日マイナス400円ですよ。マイナス400円？つまり季節の川魚の塩焼きを頼んだらあなたが400円もらえるということです。そんなことある？赤字覚悟でやらせてもらってるんで。覚悟というより万有だろ。間違いなく赤字なんだから。どうしますか？いやー、お金がもらえる理屈がわかんないから怖いんだけど。それはですね、もういらなくなった魚は捨てるのに費用がかかるんですけど、お客さんに食べていただくことで処分費用が浮くので、その分還元させてもらってる形ですね。そんなもん客に出すなよ。終わり。